そしたらこの後はまた昨日のレッスンの続きや。ただ収録の後で疲れたやろ。ちょっと気分転換してくるとええわ。僕は先に事務所に戻ってるから。ありがとうございます。じゃあまた事務所で。あ、戻ったね。おかえり。あ、そや、はるかちゃん。はい。忘れるとこやった。頼まれてた通帳記入済ませといたで。すみません、こんなことまでお願いしちゃって。いいって。そんな時間も取れへんスケジュールにしてるの僕やし。そんな。おじさん、これで私たちに居所を隠してるつもりなのかな。どうかした？嬉しそうな顔して。内緒です。よし、じゃあ7時からすぐレッスンや。まずはボイストレーニング、山浦さんが見てくれるから。更衣室で着替えたらいつもの4階のスタジオに行ってね。わかりました。それじゃあ。うん、頑張って。タフな仕事やな、アイドルって。いいから入って。蒼天テレビの萬田さんと大阪芸能から苦情が来てる。堀江、あなたがついていながらこのざまは何？くだらない揉め事起こして。いや、その言っておいたはずよ、はるかを他のタレントと接触させるなって。接触というか、あれは。言い訳は結構、使えない男。いい？はるかはね、芸能界に甘い幻想なんか持っていないのよ。だからこの世界の汚い部分を見れば見るほど、どんどんただの仕事と割り切ってしまう。でもそれじゃダメなの。あの子自身があの子なりにちゃんと夢を感じられなきゃダメなのよ。割り切ることを教えてあげなきゃいけない子もいる。でもはるかの場合はそうじゃない。はるかには、はるかが持ち続けられる夢を持たせてあげないと意味がないの。二度はないわよ、堀江。こんなミスはこれっきりにして。はい、すみませんでした。遅いで、はるか。第2ラウンドまでもう時間ないんや。1秒も無駄にできへんねんで。すみません、山浦さん。まあこんなこと言うてる時間も惜しいわ。ほな早速始めんで。ええな。はい、よろしくお願いします。よっしゃ、始めようか。ふん、やったらできるやん。ちょっと前まで素人やったとは思えへんわ。ありがとうございます。安心しなや、まだ終わりちゃうで。次はダンスのレッスンや。荻田班が待ってはる。事務所におるから呼んでき。ああ、はるかちゃん、荻田さんを呼びに来たんやろ。今社長室で話してるわ。アホ抜かしとんちゃうぞ、つたばば。ダンスのことなんか何もわからん素人がプロの仕事に口出しとんちゃうぜ。荻田、あんた誰に向かって口聞いてんのか分かってるの？うっせえ！分かった。クビよ、今すぐやめてもらう。俺をクビにして
あの田舎者のガキがまともに踊れるようになるとでも思っとんのか。俺がいるからなんとか様になってんだろうが。あんたよ、金払ってる人間が一番偉いとでも思っとんちゃうんか。大間違いやで。残念だけど、間違っているのはあなたの方。この業界ではね、金を払ってる人間が一番偉いのよ。何？こっちは使えないと思えば切り捨てるだけ。金さえあればあんたの代わりなんていくらでもいるわ。こんな。いつまでそこに突っ立ってる気？さっさと消えなさい。邪魔よ。時間がもったいないわ。てめえ、薬金きっちり払ってもらうで。医薬金？そんな契約してないわね。私が依頼した業務を全うできなければ報酬は全てカット。ちゃんと契約書を読むことね。なんやと？契約はちゃんと。そういえばお前、直前で契約書を一部変更するって言っとったな。その時まさか。文句があるなら弁護士を通してちょうだい。ふざけんな。殴らないの？くせえ。荻田さん。ハリエ、放っておきなさい。社長。社長大丈夫ですか？すぐに冷やさないと。待ちなさい、ハルカ。え？ハルカ、ホリエ、あなたたちにやってもらいたい仕事ができたわ。何でしょうか？聞こえてたと思うけど、たった今荻田をクビにしたわ。ええ、そやけど、そしたらどうするんです？これでも関西中のダンストレーナーはほとんど社長がクビにしてもて。だからやってもらいたい仕事があるのよ。人の話は最後まで聞くことね。あ、すみません。今大阪城ホールのコンサートでクリスティーナってダンストレーナーが来日してるの。詳しいプロフィールは公表されてないけど、その指導で才能を開花させたスターは世界中に大勢いるらしいわ。ここまで言えば私の言いたいことわかるわね。いや、しかし。クリスティーナは自分の気に入ったダンサーにしか指導しない。どうやら金や権力で動く人間じゃないらしいわね。でもだからこそうちにもチャンスがある。クリスティーナを見つけてハルカを指導してもらうのよ。無茶ですよ、急にそんな。プリンセスリーグの決勝戦も始まった言うのに。ホリエ、あんたもクビになりたい？ああ、いえ、すみません。やってみます。やってみる？そんな答え聞きたくないわ。やりなさい。わかりました、やります。ハルカ、あなたは大丈夫ね？あ、はい。まずは蒼天堀を歩きなさい。クリスティーナは一人で毎晩のように飲み歩くらしいわ。この時間なら多分どこかの飲み屋ね。わかりました、行こう。ハルカちゃん、すぐにクリスティーナを探しに行くんや。はい。まずは町で情報を集めよう。蒼天堀で聞き込みや。
いる人がクリスティーナだよ。クリスティーナさん。あれ？確かあなたはさっきのダンサー。もうあなたとお話しすることはないと言ったはずですが。それは知ってます。でももう一度チャンスをください。それにほら、今度はプロも一緒ですから。プロ？どういうこと、あかり？実はさっきダンサー仲間からクリスティーナが蒼天堀に来てるって聞いて、私のダンスを直接見てもらったの。でも踊り終わった後、君には興味がないって言われて。え？クリスティーナさん、お願いです。もう一度私のダンス見てもらえませんか？私どうしてもクリスティーナさんにダンスの指導をしてもらいたいんです。今度は私の友達で、今アイドルとして活躍してるプロの子も一緒なんで、これなら少しは興味を持ってもらえると思うんですけど。ちょっと、あかり。はるか、お願い。友達でしょ。私にははるかみたいなルックスも人脈もない。だからこんなチャンス逃したら私。いいでしょう。どういう経緯か分かりませんが、お二人のダンスを見て差し上げます。本当ですか？ええ。ちょっと待ってください。実は私、クリスティーナさんにお仕事のことでお願いしたいことがあってここに。いいから踊りなさい。話はその後。どちらにしても私は自分の興味あるダンサーと以外関係を持つ気はありません。つまり、あなたが私と話をしたければ、踊って私の興味を引くしかない。どう？やめて帰る？いえ、やります。あかりと踊らせてください。私、勝ちます。行くよ。どうですか、クリスティーナさん。
あなたとならいいお話ができそうね、ハルカ。クリスティーナさん、どうして。確かにハルカもよく踊れていたけど、私との差がそんなにあったとは思えない。なのにどうして。言ったはずですよ、アカリさん。私は興味あるダンサーとしか関係を持たないと。でも今日は気分がいいので一つだけ教えてあげます。私がハルカの方を選んだ理由を。何。ダンスはテクニックじゃない。自らの心をどう表現するか、どう見る側に心を伝えられるか、それにかかっているの。心。私は数えきれないほどのオーディションを審査し、数えきれないほどのダンサーを見てきた。でも毎回オーディションに落選するダンサーには共通して言えることがある。それは彼らが踊る機会になってしまってるということ。踊る機会。1ミリのズレもない計算され尽くしたダンス。人はその精密な動きに最初は驚き感動を覚えるかもしれない。でもそれは本当に人を引きつけるものじゃない。本物のダンサーというのは自分の動きで感情を表現し、見るものを感動させるものなの。それがフロントに立てる人間と生涯バックで踊り続ける人間の差。今のあなたとハルカの差よ。そんな。人に認めてもらおうとして踊ってもダメ。もっと心から楽しく踊りなさい、あかり。何なのよそれ。私の何が悪いのよ、あかり。もう知らない。もう私ダンスなんかしない。あかり。追いかけてはダメ、ハルカ。今のあの子は自分で気づくしかないの。辛いけどそれがあの子のためよ。でもあかりは間違ってないと思います。あかりは私にダンスが楽しいことだってことを教えてくれた大事な友達なんです。そう。なら今度はあなたが教えてあげなさい。友達というのはそうやって支え合い、互いに成長していける関係のことを言うんでしょ。します。それじゃお説教はこれでおしまい。約束通りハルカの話を聞きましょう。何か私にお仕事の話があると言ってたけど。はい。実はクリスティーナさんに私のダンスレッスンをお願いしたいんです。私に。私が所属しているダイナチアという事務所の社長がクリスティーナさんにお話があると。なるほど。それで社長ではなくあなたが。行動は言葉より雄弁ということですか。結構やり手の社長さんのようですね。クリスティーナさん、今から一緒に事務所の方まで来てもらえませんか。いいでしょう。お付き合いします。なるほど。あと数日で東京でのライブを予定している。それまでに彼女を仕上げろと。どうですか。それまでに彼女を先生のお力でなんとか形にできますかね。やっぱり無理っすか。遥かにとって私はただのきっかけにすぎませんよ、パク社長。ありがとう。さすがね。どういうこと。踊るのはこの子です。私ができるのは教えることだけ。成功するかどうかは私の力じゃない。ご期待にお答えしてみせましょう。はるかは非常に素晴らしい才能を持っている。ダンス歴わずか半年でここまで成長したとはまさに驚異的ですね。彼女の努力も相当のものだったはずです。ならば残された時間は決して短すぎることはありません。クリスティーナさん。はるか、お願いします先生。社長。
今日のところはこれで失礼します。本格的なレッスンは明日からにしましょう。はるか、私もメニューを考えておきます。いいですね。はい、よろしくお願いします。クリスティーナはやはり本物ね。一つの芸を極めた一流の人間よ。あの先生になら安心して任せることができる。二人ともよくやったわ。いやただし今日の仕事はまだ終わってない。え、はるか、着替えたら社長室に来なさい。堀江も同席して。あ、はい、わかりました。来たな、はるかちゃん。そしたら行こうか。中で社長が待ってるわ。どうぞ。失礼します。失礼します。仕事っていうのは他でもないわ。あなたたち今からすぐ蒼天テレビに行きなさい。今日の万田さんの件よ。私からもお詫びの電話を入れておいた。短い時間だけどアポをもらえたから万田さんに直接お詫びしてくるのよ。わかりました。行こう、はるかちゃん。はい。はるか、待って。近くに来て。あなたお化粧誰に教わったの？自分で。何このファンデーションの塗り方、ムラだらけじゃない。それにリップも何も塗ってない。これじゃダメよ。すぐにヘアメイクを手配するから、次からはある程度自分でできるようにしなさい。すみません。堀江、すぐに手配しなさい。そやけど社長、今からメイク手配してたら万田さん待たせてしまうんでは。まったく、これだから男のマネージャーはダメね。いいわ、なら私が直す。堀江は出てなさい。すみません。化粧は女の身だしなみ。ブスだってメイクで可愛くなるの。あなたがうまく化粧できるようになれば、もっともっと綺麗になれるのよ。服だってもっとおしゃれなのを選ばなきゃ。今の自分で十分可愛いなんて思ってたらダメ。可愛いなんて思ってません。思ってなかったら少しでもマシになろうと一生懸命お化粧するはずなの。見た目を少しでも良くしようと努力するものよ。この世界に入った以上はもっと美に貪欲になりなさい。何かおかしい？嬉しいんです。怒られたことが？こんな風にお化粧してもらえることなんてないと思ってたから、すごく嬉しいんです。女の子には母親が必要よね。はるか、今度流行ってるお店に連れて行ってあげるわ。可愛い服見繕ってあげる。本当ですか？
私は言ったことは必ず守る。今までもそうだったでしょ。さ、できた。しっかりやってきなさい。はい、ありがとうございました。それじゃ、蒼天テレビに行こうか。先にタクシー拾っとくから、そこで待ち合わせしよう。僕はタクシー乗り場で待ってる。準備ができたら来てね。はい、わかりました。ございます。すみません。ありました。それでは参りましょう。クイズスタート。こっちかな。
って。悪くない結果でした。よかったです。ありがとうございます。いいでしょう。今日のことは忘れます。パク社長には昔お世話になった義理もありますしね。いえ、こちらこそとんだ失礼を。本当にすみませんでした。ま、この話はもうなしにしましょう。それよりな、アルカちゃん。はい。そのメイク自分でやったん？え、あ、いや、これは社長に。そうですか、パクさんが。いや、いまいちですかね。いや、全然いいよ。そうやなくて、はるかちゃんを見てるとな、昔のパクさんを思い出すなって。昔の社長？朝と昼、そして夜、会うたびに綺麗になっていく女。この業界におるとな、女っちゅうのがつくづく信じられんようになってくるんですわ。女は化け続けるってな。 T セットで決まりやと思っとったが、こりゃとんだとんでん返しがあるかもしれんな。いや、なんでもないで。ほな、プリンセスリーグの決勝戦頑張ってや。うん、なんかいい風が吹いてきたって感じやな。
このまま波に乗ってけたらええな。どないかした？なんだか緊張してきました。ちょっとちょっと大丈夫やって。はるかちゃんやったらクリスティーナもついてるし、僕かって社長かってみんなでバックアップするから。そうですよね、私やってみます。そうやで、そこな。そや、僕はこれから事務所戻るけど、はるかちゃんはもう直帰したらええわ。今日は盛りだくさんやったしね。もうヘトヘトやろ。ありがとうございます。そしたらまた明日ね。気ぃつけて帰るんやで。はい。おはよう、はるかちゃん。ちょうどさっきクリスティーナも来たとこ。スタジオにおるはずやで。準備よかったら早速上のスタジオに行ってみて。おはよう、はるか。今日から本格的にレッスンを開始します。残された時間はごくわずか。集中していきましょう。準備はいいですか？はい、よろしくお願いします。よろしい、では始めましょう。消せない痛みと
エクセレント、上々ですよ、はるか。ありがとうございます。なあ、はるかちゃん、レッスン中悪いけど急な仕事が入ったんや。説明するから手が空いたら事務所まで顔出してくれるかな。わかりました。急な仕事ですか、仕方ないですね。はるか、レッスンは一旦切り上げましょう。はい、ありがとうございました。うまくいったよね。お待たせしました。急でごめんね。早速やけど、スケジュール表を見てくれるかな。仕事ですか？そう、事務所の目の前にある公園、あそこで市民イベントやっててさ、その特設ステージ、今日イベントするはずやったタレントが風邪で声出なくなっちゃって穴が開いたらしいんや。急遽代役を頼まれてね。ええかな？ええ。ただ正直言うて、場所が場所やからね、あまりお客の数は期待できそうにないんや。そう言うたんやけど、社長がステージは場数が大事やって。わかりました。悪いけど僕は手離されへんね。山浦さんが会場で待ってるから。ごめんやけど急いで行って。はるか、こっちやで。こっち来たな。はるか、待っとったで。ええ、でもここで歌うんですか？来るはずのタレントが来えへんって言うたから、客が帰ってもうたみたいやね。ステージの後には握手会もあったらしいんやけど、正直厳しい営業やわ。ま、舞台度胸はつくやろうけどな。なるほど。さ、ほんなら早速やけど衣装に着替えて。うん、なかなかええやん。ありがとうございます。さてと、客少ないし盛り上げる難しい思うけど、やれることやるしかないな。あんたの歌で人集めたるぐらいのつもりでやってみ。頑張りや。わかりました、やってみます。ほんならそろそろ始まんで。
上出来上出来、客も集まってきたし受けも上々やったで。よかったな。あんたも自信ついたんとちゃう？ええ、ちょっと安心しました。うまくいったよね。あとそうや、この後握手会もあるんやった。さあ、はるか、行くで。え？ええから、ええから。お客さんそんなにおらへんし、気楽にやったらええて。そんな。まあ、楽な仕事ちゃうわな、アイドルっちゅうんは。ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。あの、またお願いします。今日はありがとうございました。沢村はるかちゃんやね。プリンセスリーグ見てるよ。これからも頑張ってな。あ、はい。おじいちゃんも応援してるからな。ありがとうございます。お疲れさん。大変やったな。いえ、大丈夫です。そう、よう言うた。ほんなら事務所に戻る前に蒼天堀行って、堀江君が社長のお使いで買い出しに行ってるみたいやから合流して、この後のスケジュール聞いてき。彼ドンキホーテにおるはずやわ。わかりました。あ、はるかちゃん、どうやった？ステージ無事にこなせた？ええ、多分。きつい営業やったと思うけど、この先いくらでも同じようなことはあるから、くじけんと頑張ってね。はい。それで今日のこの後のスケジュールなんですけど。ああ、そうか。まだ社長から聞いてなかった。何をです？社長、はるかちゃんが戻ったら一緒に可愛い服見繕うんやって。流行りの店でね。え？今頃事務所で君の帰り待ってると思うで。社長、その話忘れてなかったんだ。思い立ったらすぐ行動の人やからね。さ、そういうことやからさ、急いで事務所戻ろうか。はい。おっと、その前に薬局に行かなあかなんだんや。薬局ですか？うん、社長の右手の怪我、まだ腫れが引かへんみたいで湿布を頼まれたんや。それなら私も行きます。社長の怪我気になってたんです。そっか、それやったら一緒に行こうか。はい。あ、ん？どうかした？これ社長に似合うかな。堀江さん、ちょっとこれ見てもいいですか？ゆっくり選んだらええわ。僕は薬局に寄って帰るから。すみません。そしたらあんまり遅うならんようにね。はい。よかった、これなら大丈夫。ありがとうございます。プレゼントですか？はい。じゃあちょっと放送用の包み紙を取ってきますね。あれ、はるかちゃんじゃない？何してるの？ね、やだ、ちょっと何そのダッサいブローチ、どういうつもり？何無視してんの？ここで何してんのって聞いてるだけでしょ。社長にプレゼントを。ああ、それでか、納得。
そのダッサいブローチ、あのおばさんにぴったりだわ。ねえ、知ってる？あのおばさん、昔売れないアイドルだったって。デビューの時にポッと出てさ、あっという間に潰れて消えたんだってさ。ウケるでしょ。売れなかったアイドルに指導されて、あなた自分が売れると思う？決勝戦勝つつもりじゃないでしょうね。いい？教えといてあげる。あんたただのかませ犬だから。よくある演出よ。プロデューサーの万田さんとうちの事務所で話ついてるんですって。はるかちゃんも事務所変えたら？あんな腐ったアイドル崩れのとこよりいくらでもマシなとこあるでしょ。やめてください。何、親切で言ってあげてんのに。そのひねくれたところもあのおばさんそっくり。それ以上社長の悪口言ったら。言ったら何？それ以上社長の悪口言ったら許さない。上等じゃないの。でもいいの？うちの事務所ね、その気になればあんたんとこの事務所くらいあっという間に潰せるんだからね。それが嫌なら今すぐ土下座して謝りなさい。それとも終わってる社長と一緒にあんたもこの世界から消えちゃう？じゃあ連絡しちゃおう。あんたも社長もこれで終わりね。やめて。はあ？やめてください。何、口だけ？やめてください。頭は頭つけなさいよ。おい、何してんねんお前ら。いいじゃないの堀江。社長、久しぶりね。二人とも元気？別に。はるか、お二人に土下座して差し上げて。え、どういうこと？ただし、あなたたち本当にいいのかしら。何がよ。昔と違って今のタレントにオフはないわ。あるとしたら自分の家の中くらい。一歩外に出たらそこは営業の場よ。ブログや SNS、 いい噂も悪い噂も一瞬にして世界中に広がる時代。こんなところで他社のタレントに土下座なんてさせたらどうなるんでしょうね。ライバルを蹴落とそうとして逆に自分が転げ落ちていったタレント、私も嫌というほど見てきたわ。あなたたちはその典型みたいね。行こうない。なんだか冗談が通じなかったみたい。うん、バッカみたい。マイ、アズサ、元事務所仲間のヨシミで忠告しといてあげる。実力は嘘をつかない。ライバルを恐れるのは自分たちの実力に自信が持てないからよ。誰がそんな子ライバルだなんて思ってないわ。だったらはるかに関わってなんかいないで自分たちの芸を磨くことね。可愛いだけのアイドルじゃすぐに飽きられるわよ。行こう。
はるか、ありがとう。これは。あら、私へのプレゼントじゃなかったの？でも。違ったのかな。私に似合いそうなのを選んでくれたのかと思っちゃった。私、そういうデザイン大好きだから。ありがとうね、社長。さ、約束よ。今日はこの後買い物に付き合ってもらうわ。少し支度があるから、一度事務所に戻って待ってて。いいわね。